ダークネスラビットドルテスト。Prima partita di cinque secchi, né?
バガイアンドゥ。ヘヘメオ。Começou a trocar um pouco no playstyle com esse killer. Começar a dar mais soco na cara.Então, só nessas horas assim que eu não vou conseguir dar o E1.
Eu vou slogar pro 4K e não tô nem aí. Toda a primeira partida do dia eu tenho que cair nesses mapas, velho. Toda a primeira partida. Pessoal, nem tava tryhard, não. Thank you.
バガイアンドゥスキンホディーラランジャ。Como é que ela usou life e died hard ao mesmo tempo?Nesse sentido, uma Kate. Eita nóis, ela tá muito lagada. E tipo, não é pouco não. Nice zoom.
Beber água aqui. Não. E a mão tá literalmente congelada. Tô literalmente vendo um build através disso aqui. Eu acho que em nível 3 meu tentáculo posso. Turbo nível 2.
ela não pegou a janela, eu não posso ver. Tá bom, dois dos meus Scorchhooks que estão desse lado. Com certeza que ele usou Dead Charm. Não era bem você que tava procurando, né? Tá, três no Discord que estão desse lado. Não sei porque ela usou o Dodge Hard nisso, mas se o tentáculo tivesse pego nela, ela só ia ficar infectada. O Bill e o Claudette não podem ir pro Rescue, é muito arriscado pra ele. Só que agora eu vou forçar eles a vir pro Rescue.
change to normal. Mais pode quase Oxe. Eu sei que tu não acordaste por aqui.
praticamente que GG. Toma cuidado com essa Claudette. Ela tem um banimento. Ah, já vai meter o atenção.
サミ手が凍る。ニョインッ。おおおお、vai derrubando uma polete não, minha filha. Dois dos meus Scourges estão no canto. Acho que isso podia ter sido um hit normal, mas eu quero sair logo do nível 1. Não. Se ela pegasse o envelope no meio do caminho, ia dar muita risada. Não. Queria ter pego na hitbox das costas. Da... Tem um zumbi... blindado ali. Quase zumbi.
jogando downs rápido, mas. Eu ainda tô nível 1. Exatamente no mesmo. Nossa, você acha que eu não vou tirar vantagem de ter visto você fazer um salve first? Eu tiro vantagem. Já sou do. Acho que já faz um bom tempo que eu não ter, que eu termino, quer dizer, que eu termino uma partida nível 2 ainda. Você correu pra esse lado? É literalmente daqui que eu vou.
Prime, parece. Alemão, Leo. Vai, Alemão, bem-vindo, bem-vindo. Ok. Essa aqui foi uma partida tão, tipo... sei lá, ruim pro... pros sobreviventes, e um deles falou, thanks. アルマオレオ天敵へけへけへけ。Bom, sobrevivente positivo, né? アルマオレオいっそ AI。Só se liga como esses caras aqui estão em pare. Eu tô com uma oferenda equipado. Não, não quero sair não, só. É, hoje a stream começou um pouquinho tarde, porque... um, que eu acabei pegando no sono, e dois, que quando eu fui começar a stream me deu uma dor de barriga. Eu fiquei tipo umas meia hora do banho. Armaureo. Que. Foi uma dor de barriga do nada mesmo. Sentei na cadeira e falei, já tô atrasado pra fazer lá, bora fazer live. Daí, BUM! Dor de barriga. Bom, pelo menos as aulas que eu tenho amanhã são de boa, então não tem problema ficar acordado até tão tarde. Armaureo. Kamu akui lebao diiku ijo diidu tsumesesu kekeke. Pão de queijo. Nossa, já faz tanto tempo que eu não como pão de queijo. Pãozinho de queijo. Aruma Oreo. Mexitemu pao diiku ijo AI no Japão. Em produtos, tá certo? Produtos em loja de produtos brasileiros e uma certa loja assim que vende várias coisas assim do ao redor do mundo assim. É, tem pão de queijo. Só que tipo nessa cidade que eu tô agora, eu não sei se tem essa loja. Quer dizer, ter deve ter, mas não deve ser perto. Ah, o mapa que me ama. Eu literalmente caí 3 vezes nesse mapa ontem. Calma, o negócio tá no cantinho. Ok, essa é a nova. O envelope tá no cantinho, é novo. アルマオレオトメヤムエディベムエヌエホラキューリスパンジュエスイディアルプラリスポンダーディーノボ。Em lojas de produtos brasileiros e uma certa loja que tem que vende tipo produtos internacionais assim, tem pão de queijo. Mas eu acho que nessa cidade, quer dizer, como eu falei, não sei se vocês escutaram, mas nessa cidade que eu tô, acho que deve ter, mas perto não deve ser, não. Armaureo. Hamimu.
Meu Deus, eu já sou W. Por um instante eu achei que foi Banish porque ele tinha se movido um pouquinho. Se eu tivesse pego isso. Eu só quero meu nível 2. メッシュボイスチャットモラヌマシダードペセナス EM ボルタ DE 東京。Eu moro tecnicamente na segunda cidade maior do Japão. Segunda ou terceira, uma das duas. Tá, nível 2. Meu Deus, ela me deixou muito confuso agora. アルマオレオ。クワル。Eu moro em Nagoya.Nagoya e Ichiken. Ah, essa qualidade aqui é boa, né, Chase? Ela vai pular? Eu fiquei preso, né, pra variar.Ah, não. Só se liga onde tem um zumbi preso. Esse teste tá ficando fazer. Ah, ele tá tentando fazer um Pedicard Press. Tá. Eu não sei dizer se isso é um life ou se isso é um bonus. Não, é life. Porque fez barulho dele caindo.Tem um sobrevivente por aqui, mas eu não tô com paciência pra ficar abrindo todos os armários. First time. É tão óbvio saber quando um sobrevivente tem board time. アルマオレオ
イータオ BOM クーアンドゥオーソブレシベンテエントリガオトーテムケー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 。Peraí, que eu não entendi a sua mensagem. Já já eu vejo. Então, quando eu sou realmente aí, trago todo. Escutei um Ace tossindo. Eu consigo pendurar naquele hook antes deles completarem. Entendi. Não é bônus. Só parecia não ser bônus porque ele tava tossindo por causa do... É, infecção. Toma cuidado pra não cair aqui de, pra ele o negócio do bônus. Eu acho que se todo sobrevivente não usasse Deadshot, eles iriam fazer decisões melhores. Aquele zumbi ainda tá preso lá. Thank you.
Eu sei que o Ace também tá aqui porque quem gritou foi ele. Maravilha. Não sei porque ele usou Dead Charge, ele não tá infectado. Bom, isso acho que claramente não tem um Breakable então. Eu me pergunto quanto tempo aquele zumbi ficou preso lá. アルマオレオ。タルベスエーパータイダトダケエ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 。Tem chances。Troca meu mouse. De vez em quando ele some. essa daqui queria estacar os boom, viu? Aposto que se aparecer um quarto boom, ela vai colocar aqui no lugar do Dead Heart. Um pouquinho de água aqui. Ah, aguinha. Eu quero testar a lupa. Eu quero testar isso daqui. Bora brincar um pouco. Ai ai, isso aqui é um monte muito magic kit, vem. Bom, acho que hoje eu consigo dar prestígio 3 no Blight. Antes, no Blight não, no Hillbilly.
E daí depois é tentar dar prestígio 3 na Nurse. Aqui é Turbo Prestígio, só pegando ponto pra Prestígio. Onde que eu tô? Oh, Tower. Eu acho que vai ser uma partida difícil. Alguém já pegou meu envelope. Turbo nhoink no envelope. Perdão. Sério que esse é o único gen que eles estão fazendo? Não, passa dedo. O zumbi errou o hit! Depois de jogar tanto de Nemesis, você aprende umas coisas dessas. Cara, só escutei alguém terminando software do meu lado. Alguém não, né? Só tem uma pessoa que podia ter terminado o software, então. Ah, em um parque que não se vê todo dia. Alguém quebrou um totem aqui em cima. Você sabe que delivery isso é literalmente um timer pro seu DS, né? Esperar ela dropar a plant.
Meu mouse ficou preso. Eu juro que eu não vi essa ainda. Aqui ó, Kate. O fim, né? De novo, não sei porque ela usou dois jogos. Por mais que eu queira irritar ele com quem toca. Ah.
Você não pode ter strike, porque você salvou o Dave. Quase que eu fecho meu programa de stream de novo. Três strikes. Ainda tem muito char que eu ainda não tenho. Ah, ainda tem muito char pra dar prestígio. Eu já vou, acho que eu vou jogar um pouquinho de Survivor agora. Se meu amigo falar que vai, que dá pra jogar junto, eu vou jogar um pouquinho de Survivor. Enquanto isso, eu vou usando os pontos aqui. Pera, eu ainda tô. Ainda tá, não tô indo mais a fundo.
sem resposta. ちょっと。はい、こんばんは。こんばんは。旧正月もあと1時間半ちょっと。あ、そう。そうだ。あ、じゃあ今行くか。あの、ポイントを振り終わらず。だけど、まあまあまあ、キラーかなんかに振ってからでも全然大丈夫だろうし。今行くわ。おう。えい。結構今回さ、封筒とかアイテムも全部出てきてくれるじゃん、プラットウェブに。結構溜め込むことできたからよかった。俺ずっとキラでやってた。俺ずっとキラ。あー、僕もキラーとサバイバー行ったり来たりだけど、まあサバイバーの方が多かったかな、今回。今回もか。キラーだな、今回。ネメシスで、なんて、パーク全部揃った時点で封筒が50枚、60枚あったんだけど、全部揃う前からあの封筒が出て始めて、使い始めて、で、今封筒12枚あるんだな。だから、何試合やったんだろうな、キラーで。もう多分。40試合近くはやってるよね。いや、多分50、60やってるんじゃないかな。なんだっけ。パーク取りながらの封筒も取ってたからさ。だから多分50、60試合やったんじゃないキラー。出したら70いってるかもしれん。いいね。なんかキラー疲れない。疲れる。大前提の話だけど。3、4回ぐらいで自分もういいやってなの。あ、疲れました。僕は、最近で一番多かったのは何回、なんだろうな、何試合だ。20試合くらいかな。あ、で、またの、なんだっけ、面白い構成でいくわ。オッケー。じゃ、ちょっと飲み物取ってくる、待ってる間。はい、いたら。
戻ってきたのね、弟。うん、あ、ごめんごめん、戻ってきた。うん。さあ言うの。戻ってまいりました。息だけ聞こえてて、これ弟くん帰ってきてるねってな。あ、帰ってきました。息入っちゃってたから、うるせえ、ごめん。いや、大丈夫よ。今配信してる？もしかして。してるよー。オッケー。なんかさ、今日さ、うん、なんかまたゲームプロジェクトやってるんだけど、うん、なんか今日ミーティングするはずだったんだけど、するはずだからしたんだけど、うん、何もかな、どこでミーティングが行われてるのか分かんなくてさ、結局僕行かなかったんだよな。あら、内容大丈夫かな。ただ内容はあの何だっけ、グループの他の人たちがあの何だっけ、そのゲーム制作のディスコードに貼ってくれた。あー、よかったね。うん、いや、なんか、大丈夫かな、なんか、ミーティングが7時40分だったんだけど、家に着いたのが7時だったから、もうお風呂も入らずに、もう、なんだっけ、オンラインでミーティングだったから、もうお風呂に入らずに、もう、すぐあの、パソコン入れて、なんか、行ってみたんだけどさ、どこが、どの部屋でミーティングやってたのか分かんなくてさ、で、もういいやってなって、お風呂入ろう終わった。諦めちゃった感じ。うん。あ、俺だけケーキです。ケーキ、マジありがとうございます。いや、ケーキでも封筒ないんだよな。まあちょっと振れば出てくるでしょすぐ。うん。いや、なんかケイトで今パーク全部あるから、なんか他のサバイバーに振りたいんだけど、このパーク構成で遊びたいんだよな。だから今どっちにしようかなってなってるんだよな。まああと数時間で終わるから、それまで、うん、あの別にケイトに振らずにって感じだね。でこのイベントで、うん、なんだっけ、プレステ2だったトラッパーヒルトラッパーとヒルブリをプレステ3にできた。で、今、ナーズプレステ3にしてる最中。結構プレステやって頑張ってる感じでね。うん、もう、なんて高速プレステやってるから。アップルステージは、ものによるかな。やりたかったらやるし、って感じ。イベントの時だけやってる感じかな、僕。2倍イベントとか。あうん、2だったら、あ、いよいよ。あ、なんかそういうイベント中の方が効率いいもんね。プラットポイントも稼ぎやすいし。うん。2だったら、なんていうの？その時やってるキラーに振るって感じだな。うん、そうだね。自分もそんな感じかな。今、ネメシスプレステ1だけど、パーク全部持ってるんだよな。ネメシスはですね、今あの、ちょうど5周年の時に、出た当時にもすぐやって、もうケーキ。もうあの、プレステ3の1にしてさ、ちょうど50ぐらいになるときに結構たまるのよ。うん。わかるよ。だからそれでやってって感じで、ね。クレアとか、うん、クリスも、あ、違うわ、ジルとレオンも使うのがその2人だからそっちに行っちゃうんだよ。だってヘザーのこともさ、リサって言い始めるからね。あれ？あー。DC しちゃった？あ、だからエラ落ちか DC。エラー落ちだね、多分。うん、多分エラー落ちだと思うんだよ。エラー落ちだよね、うん。そうだよね。あ、怖い。てか、ネメシスやん。うわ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 。ダブルルア、うん。落ちちゃったみたいだね。うん、なんか、だからなんか、ロード長いなって話しようとしたら落ちちゃった。なんか、あの、PC と PS は大丈夫なんだけど、PC または、PC またはスイッチ。うん。PS またはスイッチだとなんかちょっと長いイメージがある。自分の中だと。なんだっけ、最新バージョンのスイッチだったら有線でプレイできるんだけど、うん、あの今までの別のやつだと、ほとんど Wi-Fi とか無線でやってる人たちが多いだろうから、うん、やっぱりローディングがちょっと遅くなるのかなって思う。そうだな、
やべ、ごめん。大丈夫、大丈夫。全然問題ない。今お腹が減っててさ、腹めっちゃ鳴ったんだよ、今。ぐるぐるぐる。お腹が鳴ってん。明日11時に出かけるっていうのにゲームやってるからね。旧正月最後だって言って。僕は明日1ゲームからの授業ある。朝の9時から。あらあらあら。だけど大丈夫なんだよ。オフ。なんだっけ。びっくりした。ん？大丈夫？うん。なんか、こう、本当に、まあ、授業っちゃ授業なんだけど、なんか、制作時間だから、まあ、個人のやつ制作するだけなんで。ああ、作品作ってって感じか。うん。作品ってか、その、用意をね。うん。するって感じか。自分も4月からそういうの始まるからさ、なんか話聞いてると面白そう。ほほ。やっぱり、うさぎさんとはちょっとタイプは別だけど、制作っていう意味ではすごい似てるからさ。うん。ああなんか、うん、だって めっちゃ話があるんだけど、なんか、うん、ボイ、なんだっけ、なんか、あ、終わりじゃないんだけど、なんか、ボイルオーバーオールみたいなサバイバーと当たったことある。なんかこう、なんだっけ、RPD に送って、ボイルオーバー使って、って。あの、本棚のところ行ってって。そう。まあ、今のところないな。ただ、ボイルオーバー使って、バダムのバダム幼稚園の2階建ての家とかでずっと籠城されたことがあったよね。2階だけ。僕あれなんだよな、なんか別にサバイバーたちがそのつもりでやったとは思わないんだけど、たまたま RPD に当たってたまたまボイルオーバー使ってる人がいたんだよな。あー、そうだよね。なんか指定き、RPD 指定してきたら確実だと思うのよ。うん、それで全員ボイルオーバーなんか突破とかで、うん、固めてきたらそれはもう確実あれだな、黒だなって思うけど、うん、うちの場合は単純にたまたま RPD 当たってたまたまボイルオーバー使ってる人がいた。まあその時は なんだろうな、多分その人もあんまりそれやりたくなったみたいだから、なんかずっと何だっけ、図書館を避けてたんだよな。あー、まあだけどなんつうのかな、運営が一応それでまた様子見てバランス調整するじゃない。うん、だから今ちょっと猛威を振るってるだけって言い方してる。猛威を振るって、まあその間だけしか遊べないよね、もう。うん、だけどなんか、ボイルオーバー減ったような気がする。発想当時より。それはいいことだよね。なんか新しい波になるのかなと思ったけど、結局みんなやっぱり、ボローとストライクとか優先するよね。まあ、僕みたいなパワーコースでも使ってもいいんだけどね。強いから。このパワーコース使ってる人見たことないんだよな。で、なんか、このパーコースの方が多分強いと、まあ絶対強いと思うんだけど、なんか、今日久々にダンスイスミンの人と当たって、すっげえ見失ったんだよな、ダンスイスミンだけでも。あれどこってなって。ダンスイスミンね。あ、はいはい。窓枠とかが、ね、足跡が残らなくなった。そう。結構あれ、スピリットのフェイズウォーク中の人とかには効きそうだよね。でなんか今サバイバーを、まあ、なんだっけ、ほぼメインでやってた弟くんに今スピリット具合どう、下手というか、なんていうかな、なんか僕のイメージはかなり下手イメージなんだけど、弟くん的にどう。ね、サバイバーやってても確かに減った感じはするだよね。減った、ただまだ猛威はあると思う。うん、本当に上手い人はなんだろうな、こういう言い方していいのか分かんないけど、ちょっと熟練度が、今まで以上に問われるようになっちゃったって感じだよね。うん。前は、
前も結構大変だったよ。フェイズウォーク中とかに予想とか、あと音聞いたりとか。うん。けど、それがもっと大変になったのかなーって感じだよね。腹が。あと、前目がさ、アイビルとか貫通しなくなったのがやっぱり大きいのかなーって感じする。当時はなんかあれ大きすぎて自分やりづらくねって思ってたけど、今思うとやっぱり、あった方が強かったもんねーって感じ。いや、僕、スピリットやってたときはもう、なるべくな。いつかはこういうことになるんだろうなと思いながらも、一切使ってなかった。まあ、ナフされるだろうっていうのは思ってた、自分も。多分悶絶のフック、今流行ってる、共鳴する苦痛とかもいつか来るんじゃないかなって思う。本数減らされるか、交代するパーセントがちょっと。まあ、多分交代するパーセントが、いじられると思う。多分本数はさすがにないと思う。だってなんか本数減らしたらなんか、なんだっけ、ピンヘッドのやつも触らないといけないから、同じタイプのバークだから。ああ、確かに共鳴する靴でね、そうだよね。うん、共鳴する靴じゃねえよ。靴という名の賜り物。超長いやつ。靴という名の賜り物。あ、で、あとあれだな、僕が少しサバイバーやったときに、ピンヘッドがすごい色だってイメージもあったんだよ。あ、ピンヘッドは多いですよ。多い。うん。3、4試合連続とかあるしね、今。まあ、結構上位キラー、徒歩の中でもやりやすい方みたいで。やりやすいっていうか、強くて、慣れてる人とかだと結構多いだろうし、自分はあんま慣れない。チェイスするのもされるのも。ピンヘッドを使ってね。うん。ヘッドも使ってみたいんだよな。あら、めちゃくちゃ減った。さあ、フード取り行こう。今回自分クリアじゃないからね。どう？気をつけた。ルクちゃん。うん。危ないつやってるから結構ドクターって聞こえるもん。ドクター、メディックみたいな感じか。あ、そう、それだ、だっけ、ティーフォートレス2を思い出さない。メディックってずっと叫んでる。メディック、キャラクターがいるんだ。キャラクターっていうか、12クラスあって、全員叫べれるんだな、メディックって。ああ。あのフットは俺のものだ。行くんじゃないこれ。俺のまだだ。いやね。よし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 よまあ基本そんなのないけど。あ、違う、これはなんだっけ、弟くんがと、弟くんのやつだわ。うん、違う、もう僕のやつはですね、ドクターに拾われました。ドクターに拾われました。目の前に拾われた。あっ、あ、だからちょっとって言ってたの。あ、いや、それもあるんだけど、その後に、二窓でポイって、チェイスしてたんだけど、角にヘザーが待ってて、あってなって、つっかかった。やって、どいてって感じだった。チェイスしてるって感じで。はい。で、お見事一発って感じだったね。お、いいっすね、やってますね、お兄さん。あ、バレた。ごめん、また連れてきた。いや、本当にこの構成楽しい。弟くんも一回やってみて。ちょっと次やってみようかな。おう。ただ結構ネルドンされるかな、自分。どうしよう。なんか本当に自分のトンネル率高くないって感じだよ。弟くん愛されてるんだよ。
キル私に、ね、変にガツガツしすぎてるから狙われやすいってのもあるかもしれないビリビリやってますね。ね、ビリビリやられる。ちょっとだけな。ちょっとだけなす。ナイスチェス。もうダメだ、邪魔入れない。うん、二人がそこにいるね。やばい、本当にお腹減った。ぶね。あ、失礼。あ、違う、なんか、ドクターの、あれで、スキルチェックがすげえ変なところに出たからさ。あー。さあ、俺の予想だと、このドクターはノーアンがあります。ありえるね。危ない。うん、だけど発電機具合見てると、やっぱりあれだな。堕落は強いなっていう感じだな。はい、やりました。やりましたよ、やらかしました。あーだけどまあ通電行ったからいいでしょ。1台頑張りました。やべ、どっちのゲートもこっちはちょっとやばいな。ねえ、近いね、どっちも。なんかやっぱりあの2人でもパーティー組むとやっぱりなんかすごい気が落ち着く。そうでやってるとちょっとね。あと VC つなげてキラーもすごい楽しいしね。なんか喋りながらだと集中できるというか。すごいな、殴りに来ようともしなかった。ね。もうすごい。ユンジに続行かな、もしかして。殴られウサギかわいい。今絶対ドクターびっくりしたでしょ。カメラ動かしたらケイトがいるっていう。おお、だけどナイス。あ、そっち行っちゃダメ、そっち行っちゃダメ。ダメ。あー、ワンパン乗りたかったな。あ、そっち行くよね。うん。うわ、そっち行くよね。ある。みんなボロタイ持ってるっていう動きで。けどわざとさ攻撃してくれたのは優しかったよね。ドクターだったら電撃でさ永遠に救助できなくなるじゃん。これ優しかったな、そこまで。あと今キャッチ判定ってほぼガバいからな。合ってないようなもんだもん。キャッチ判定少しだけ動いてくれドクター。だけど俺にはやらしいパフがないんだよな。はい、ナイス。あ、ちょっと。あ、だけどそっか、そっちに行かないとあれか。エンジンリー .com。ドットコムおろ。えっ。なんかちょっとドットコムつけるとなんか面白くならない。ユンジンって。いや、わかんないけど。いや、面白くは別にないか。あ、ちょ。ストラポン持ってた。ストラポンじゃない、ストライク。ストラポンおろ。
あのウサギさんの大好きですよ。ちょっとまずくね。間に合わないかい。大丈夫よ。ごめんなさい。ちょっとこれは厳しいところがある。あるな。キラーさん。あれとは？あ、あのキラーさん。うん。この方と当たったことあるな。あ、てかサバイバーの赤い鳥忘れた。あんなに時間あったのにすん、まあ、赤い鳥忘れた。大丈夫よ。まだもう一回あるから。でまだもう一回ってか時間はあるからね。旧正月終わるまで。やば、ウルレアのワードをつけてる人いたんだけど、なんだっけ、ゴーグ箱で、あーなんだっけ、歯車、そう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 、歯車つけてる人いたんだけどね、多分あのノラヘザーが歯車だったんじゃないかな。よし、ちょっとアーカイブ取りに行く。チェストかよチェストか。僕の大好きなやつじゃないですか。もう箱開けガチ勢だからね。って言って先般するんだよねいつも。あってなって、ね。持ってかないか代わりに開けさせろっつって。まあ時間のロスってやつですよね。てほらよし、まあ、まあアイテムはんほぼチートだと思ってる。治療キットはマジで強いと思う。うん、うん、あーお腹すいたよ。なんだっけ、うさぎさんがやってたパークの構成ってどうやってたっけ。あのレオンのパークと、ね、今多分配信開いたら多分見れるんじゃない。ちょっと待って、ね、ちょっとディレイがあるんだけど。そうね、もし見れなかったら見せてって言うから待ってて。あ、多分今見れる。どれじゃい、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 笑おう。あー、いいね。ね、じゃあ。で、あれだな、あの、治療キット持っていかないとダメだ。そうだよね。うん。ただ、3人になっちゃうと自分、あんまりって感じなんだよね。うん。
と自分はこれに応用聞かせようかな。おう。あ、あら。どこだっけ。レオンのパークはどこだっけ。英語だったらまあ多分2ページ目かな。1ページ目だと。1ページ目。英語版だったの、ね。名前が、なんだっけ、デッドバイが英語になったら1ページ目。日本語になったら分かんない。あ、4ページ目でした。順番変わるんだよね。順番変わるんだよね。佐々木さんもまた同じ構成でいく？またフラッシュバングで遊ぼうかな、俺。あ、いいね、いいね。フラッシュバング。バーンっつって。アメバッペーチって感じだからね。だけどあれなんだよな。上向いたらあってなっちゃうんだよな、キラー。あって、そう。あれって感じ。待ってよ。待ってってなるよね。あ、じゃあちょっと一回だけこれで遊ぶか。うん。あれもプロテスのマフどこ行った。エンパシーだからね。いいだろ。エンパシー。どこ？あった。やっと見つけたわ。でもパーコー線に何作ればよかったっけ？アトトレじゃないんですか、もう。え、あ、まさ、もうランダム。ランダムって言いながら思い切りスパ入れたんだよ。下の作業時間でやろうかな。何やろうかなじゃないんだよな。課題2つあるんだけど、どっちをやるのかまだ決まってないんだよ。あ、どっちやろうか決めてない。エフェクトかキャラクターモデリングなんだよな。先にエフェクトやろうか。エフェクト1時間で終われるかな。まあ、集中してやれば絶対終わるんだけど。だいたい動画見ながらやってるから。だけどわかる。なんかね、飛んじゃうよね、気が。うん。飛んじゃだったら、いや、焦点しちゃうことだけど、気絶しちゃうんだけど、気が散っちゃうね。間違えちゃった。うん。気が飛んじゃったらまずいっすよ、って感じ。気が飛んじゃったら。ちょっとまずいっすね、って感じ。よし、暴れに行こう。よろしくお願いします。うわぁ、スプーンってこと忘れてた。おぉ、うさぎさんの大好きなパーク、スプーンバ。あ、待って、これは非常にまずいんじゃないか。あー、まずいっすね。僕はちょっとこの相手は苦手。これね、なんだっけ、イベント広告枠で、グレート当てるとなんか、なんて、花火出てくるんじゃん。うん。あれさ、キラーにも聞こえるんだよな。なんだっけ、発電機爆発したかのように聞こえるんだよな。あ、バチバチバチってね。うん。
わかる。なるよね。おぬしっかい。あっ、もう僕は非常に苦手な相手。あれ、意外と我を無視してくれた。このキラも結構辛いんじゃない？メインの建物が。頑張ってるな弟か。ね。あ、これ結構そうよね、自分が無音になるってことを聞こう、そういうことになっちゃうもんね。しました。あの情報共有は支度台派なんだけど、情報共有になっちゃってんだよね今ので。ね、失礼しました。いや、僕も情報共有したくなくても叫んじゃうんだろ。あーって言いながら、あーって言うからね。あ、うっ、あるあるあるだから仕方ない。えい、ナイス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 に対してナイス。頭悪いな、なんかその言い方。まあ元からでございますだから。あ、いた、いた、いたい。あ、自分これうまくいかないわ。慣れるまでに時間が必要。あ、はい、ダメでした。え、待って、ブライトバグってた、うん、今少しバグってたんだろう。ね、バグってたよね。ちょっとかわいそう今のバグは。あ、忘れてるパークを思い出したわ。ブレイクアウトだ。いや、それは救助できないな。あの、破壊できないな。救助じゃ、破壊できないな。その服は破壊できないの。お？掌握かな。うん。あ、だけど、そうだよね。掌握っていうか、ないもんね。あの、まだ、破滅が壊れてないから。待って、なんか2人とも楽しいことになってない？失礼します。あれ、発電機の位置わかんないな。よし、参りましょう。ちょっと風にかけてみましょう。あ、そうだ、嘘。よーくチェイス見えるよ。めっちゃ頑張っとるこの人。光ったや
えたりするとね、結構見れちゃうよね。どうする、回復いる？そうだね、あ、ごめん、あら、あら、あら、めっちゃ頑張ってる、めっちゃ頑張ってる。ナイス、本当にナイスだなこのね。ナイスチェイス。いやこれ、おお。おお、いいね、決まったね、スタン。うん、俺もスタン食らったんだけど、俺もスタン食らったんだけどね。あとはあれだね、ウサギさん、あの修理あんまりできなかった時用に、あのスターターか、あ、そうだね、持ってってもいいかもね。すごい顔とか。ユンジンのすごい顔を笑う。いや本当にすごい時ある。みたいなすっごい顔する時ある。でユンジンってさ、ちょっと待って、後であれ放送中だから言わないでおく。ギリギリ間に合わなかったかな。あ、ナイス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 。あ、ちょっとスタンやるんかい。うまいね。大丈夫そう、そっち大丈夫だと思う。うん、大丈夫だった。よっしゃー、2回救助できたよこの構成で。ね、ボコボコやってたよね、ほんとさ。この構成で2回救助できた、嬉しい。そしてチェスト全く開いてない。チェストも全く開いてない。まあ、開けなくなる時あるよね。やっぱりウルレアだったね。うん。ね。すごい怖いやつ。あ、だけど久しぶりにこうやってパークで遊んでみるのも、やっぱ面白いなぁ。多分なんだっけ、普通はブレイクアウトつけるんだけど、この構成だと多分スプマの方が多分僕にやってると思う。あー、なんかウサギさんすごいスプマのイメージある。だからデッドハードは信用しない派だよね。うん、
まああれは死ぬときあるからね、ほんとに。あの、死にに行っちゃう方になっちゃう。いやー、なってるかな、なんか。ん？どうした？どうかされました。うん、何も、僕は。これ弟くん、レリオ押してる？あ、押してない。あ、ごめん、ちょっと。BP 振ってて、夢中になっちゃってた。ちょっとトイレ行ってきますね。やろう。よし、戻りました。はい、了解。あと50分ぐらいだ。楽しんでいきましょう。なんか、うん、まだめっちゃ早いんだけど、またウィンターイベントだとまた、なんだっけ、雪だるま来てほしいなって。ウィンターイベントで。なんだろうな、あの、サバが入れちゃったってのがちょっとバランスおかしくなっちゃってたよね。どうだろう、なんか僕、キラー、なんだっけ、どっちもやったんだけど、そんなにあまり変わらなかったんだよ。単純、だけど、なんていうか、なんか面白いことが増えたっていう感じだな。なんか、サバイバーが、あれ、もう諦めたら、もう雪だるまでずっとマップ回ってて、めっちゃ笑ってたんだよな、俺。そういう遊び心のある人たちね。うん、雪だるまの中に人いるって言って。一番おもろかったのは、何かな、なんか雪だるまの中であの地下に行ってた人。それが一番おもろかった。自殺行為じゃん。いや、まあ、実際に試合も終わってたんだよな。もう、二人死んでて、もう一人ダウンしてて、で、なんかもう一人探してたら、あれ、なんか、地下に雪だるまいるんでしょ、だって。あのイベント、マジで楽しかった。で、あとあれなんだろう、なんか、こっちがサバイバーで、ま、あの、ま、もう、ほぼ負け確定だったら、もう、雪だるまの中に入って、もう、キラーと遊んでたっていう。あのイベントは、マジで当たりだと思うわ、ビヘイバーの。あとさ、うん。自分たまーにさ、あのマッチング中動画見てたりするんだけど、ディスコードのところにさ、音声入ったりする？いや、全然ない。うん。ああ、よかった。ネメシスが来てきたらどのキラーに行こうかな。何がいいだろうな。まあとりあえずもう なんだっけ、宮北キラーやりたくない。だからなんだっけ、ナース、まあスピリット、ブライト、デスリー、アントレスはやりたくない。もうハグとかやってみれば。あ、ハグね。うん、楽しいんじゃない、ハグ。なんだろう、なんか、さ、最初の方はストレス溜まりそう。うん、うまくいかないとね。あとは、安定取って、三角様とか。三角様はもう、安定ではないけど、三角様も、だいぶやったから。うん。今は、別に、なんだろうな。また2話イベントの時に、
なんだっけ、うん、まだ使ってないケーキ使おうかなってぐらいかな。あ、あとはアーティストとかトリックスターも楽しいんじゃない？完全な個人的な好みだけど。あと、トリックスターは楽しかったよ。めちゃくちゃ、うん、トリックスター楽しいよね。あのパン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 ナイフ上げたら出てき楽しいよね、うん、あの音が最高じゃない？ピュッピシーンってのがさ、うん、気持ちいい。ただ一本当てられてもうんって時はだからね。基本オブジェクトに弱いからね、トリックスター。それかあれだな、なんかサドコが来てサドコがどんな感じなのか見て。そうだよね。だまずまだあのサドコかどうかもわかんないよね。うん、それこそあのハリウッド版のリングかもしれないし、あの日本の版のサドコなのかもどうかわかんないもん、ね。うん。あ、ちょっと次のコラボキラーは誰かな。あ、てか、サダコ、うん、サダコとかリングだね。そうそうそう。リング、あ、リングの次でしょ。ちょうどあの、6周年記念の時ってことでしょ、言ってんのは。そうそうそう。なんだろうね。なんか、なんだろうな、なんか、ゲームとコラボすると結構当たりだから、またゲームとコラボするんじゃないかな。確かに。うん。個人的には、なんかあの、中間チャプターとかで一人だけとかっても楽しいだろうし、うん、あのサバイバーだけとかキラーだけとかでもいいだろうし、あのミカエラみたいに。そうだね。でもしコラボってやるんだったら、あの、大々と やるんだったら、なんだろう。パラサイトイブなんか面白いんじゃないかなって。あの、サードバースデーってゲームご存知？サードバースデー、うん、ジェイソンのやつ？ジェイソンのやつではない。じゃあ、わかんないな。わかんない。あの、元はあの、パラサイトイブっていうゲームだったんだけど、それがあの、キャラクターとかが一緒なやつ だけであの出てくる。あの、ごめんごめん。システムとかは全然違うんだけど、出てくるキャラクターがそのパラサイトイブのキャラクターっていうやつがあるんだよね。それは結構面白い、面白かった。あの、うん、サードバースデーじゃない方が面白かったって意味ね。ごめん、なんかすごい変だな、喋ってることが。そう、なんかキャラクターだけが出た別の作品って言えばいいんだ。そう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 、うんうん、キャラクターだけパラサイトイブの別の作品って感じなんだよ。それなんかも結構ドンパチ系のゲームだったから楽しかったよ。キラーなくなく言ってくれないな。僕はあれだな、あのサイコブレイクのだっけモンスターが欲しいんだよな。モンスターが欲しいんだよな。なんか結構印象に残ったモンスターがいるんだよな、サイコブレイクで。あのキーパーさんとか。うん。あと、あれ出てきそうだね、キーパーなら。そう。ああ。キーパーなら結構デッドバイの世界観と合ってるような気がするんだよ。確かに、うん、合ってると思う。うん。サイコブレイクもなんか有力そうだね。うん。セバスチャンとか出てきたり。あ、そうだ。あ、セバスチャン来たらもう最高。とかあと小田さんとかも出てきたり。あー、いいね、いいね、いいね。で、あのキッドマンとかも来たりさ。もしサバイバー2人で来るなら、それもいいかもね。そうだね。バイオみたいにさ、セバスチャンが小田さんになったりとか、そんな感じもそうだよね。うん。まあ、そうだ、いつかは来るさ。ね、来てほしいよね。うん。なんかさ、このゲームでさ、いつかはキラ100人になり、うん、なりそうだな。いつかは。その前にこのゲームが存続できてるかどうかだよね。いや、だいぶ、いや、できてるんじゃない？どうだろう。まあ、ぶっ壊れた機能が出てこない限りね。まあね。もう完全にどっち側かもう全然面白くなくなるってことが起きない限り多分、うん、いつつけるんじゃない？
で、このゲームってなんやかんやでさ、キラー不利不利って言われてるよ。確かに自分もあの状況によってすごく不利だと思うんだけど、うん、一定数いるよねキラーって、うん、なんかサバイバー多めだけどキラーもやりますって人も結構いると思うんだよね。なんかキラーがメインですっていう人もいるだろうし、それは結構少数派だと思うんだけど、キラーメインです最近ね、最近完全にキラーメインになってるんだろうな。もうデッドバイクどうしたらもうとりあえずネメシスやってるって。あ、ちょうどど真ん中にケーキね、オセロみたいにひっくり返らないねうん、僕は、なんていうの、なんか、キラーフリっていうよりも、なんだっけ、パーティーにフリって思う。あ、それはあるね。うん。うん。わかる。あの、なんか、パーティーでもうまくいくときもあるんだけど、うん、あの野良でうまくいかないときもあるんだけど、なんかやっぱり、圧倒的にどっちの方が勝率高いって言ったらパーティーだよね。うん。あ、そうだ、俺パーティースタート持ってたわ。うん。爆竹持ってたよね、それは。やべえ、完全にスプーンは無駄にしたんだけど。どこでスポーンしたのか分かんなくて、思いっきりスプーンまであのマップの角側に走っていたんだろうな。あれこれも角側やんってなって。さあ。え？珍しいウィフト来たな。あの今はそんなに珍しくない。あーははは、苦手。だけど、もう弟くんも分かったと思うんだけど、うん、俺も結構やってたんだよな、レイス。レイスマジでもろかった。あ、レイスいろいろとまた調整っていうか変わっちゃったよね。うん、あの足遅くなっちゃったり、あの透明化解除後か。面白いやつつけてるな、お主。だいたい差しはついた。僕のちょっと代わりにその発電機を、ナイス。もうつけた。うん。でもなんか最近一人ダウンしたときに1台つくかつかないかがデフォーになっちゃった。うまくいけば2台。マジな。フラッシュフラッシュマンコムシ。あ、ダメでした。いや、多分もっと離れないとダメだと思う。弟くん見てるとなんかすぐあのなんだっけ、パドッカーの当たったところにあの隠れるからさ。あ、だけどあれか、あの、何か。ヒローパーク、あの、出歯にしとるんだね。そう。念のために。あれ、けどもう一個のやつの方がいいのかな、ジョナのやつの。あれいやー、バレないかなと思って、バレた。
てか多分声でバレたと思う。自分には聞こえてなかったんだけど、多分あれだな、音バグだったと思う。チェイスになってるってことになってるんだろう。面白い構成してるな、ここ。自分この構成ちょっと難しいなやるの。あ、なんで引っかかってんの。そのフックはサボタージュできないな。いや、スタングレネードを決めてくれたっていいんだよ。言い方がきうぜ。あ、だけど、いや、君の影は呼んだぞ、ミカエラ。ダメだ。ダメだ。だけどまあちょっと書いてみる、うさぎさんの言ってた。もう一つのやつに。うん。で、あれ、一撃食らったらもう、とにかく、離れるといい。うん。やってみる。やべ、引っかかった。うわー、かかっちゃったね。おお、ちょっとうるせえ。失礼しました。
とりあえず、あの、弟くんがめっちゃチェス頑張ってる間に俺、チェスト開いてたっていう。いや、いいんですよ、いいんですよ。アーカイブってそんなもんじゃない。いや。まあ、アーカイブ楽しいよね。あの、めんどくさいやつじゃなければ。安全に90が一番めんどくさい。あ、だけど、この構成だったらいけるんじゃない？あ、だけど、あれ、服からか。じゃあ、無理だな。あーだけどこっちの方がいいのかなー、どうなんかなー、これで遊ん、こっちでやってみよう。室内マップに当たったら一番いい。もう室内マップ一番いい。そうそうそう、もう角変わって、もう曲がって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 、よし回復ってなるから。とりあえず直線がダメってことね。うん。さあ、いつも通りのマッチング時間でござる。ござる、はい。ござる。はい。はい。うさぎさんが好きだね。僕も好きです。僕も大好きです。ござるは。もう笑おう。ちょっと違うんだけどね、意味がね。笑おう。思うことはね。笑おう。ただ、ポルトガル語にしてごらんなさいって感じ。してごらんなさいって言い方失礼で、うさぎさんにしかわからない、これは。あとは、あの、ブラジルから出場してくださってる方々しかわかんないよね。なんか、あるよね。外なんか自国の言葉がさ外国語に直した瞬間ちょっと悪い言葉になっちゃったりとか、うん、あのお下品な意味になっちゃったりとか、まあそれは仕方ないよ。、うん、あるあるなんだよね。ただあのタブーな言葉とかってなっちゃう時あるじゃない。うん、例えばあの日本語で言うビターとかさ、うん、スレンダーとか、英語で言うスレンダーを日本語で言うとちょっとあらってなっちゃったりとか、あとポルトガル語で言うとそのさっきのなんとかでございますとかのあれとか言っちゃったね。うん、とかあとフィッシュとかもそうじゃない、日本語でポルトガル語で言っちゃうと、あー日本語でのフィッシュって意味はさポルトガル語だとちょっとんってなるときあるじゃない。そうだね。そこまで考えてるって感じなんだけどね。うん。けどまあ、あるあるよね。うん。危ない。くしゃみ。あだけど来年の旧正月にこのアイテムもいっぱい残しておこう。あファリングか、フート。なるほどね。そう、フート。なんか残っちゃうんだよね。僕あれだな。ああ。ネメシスであと12試合やってたら、あの、ネメシスが持ってる。オファリング全部使い切ってたんだろうな。だけどなんかギラー疲れた。もうほぼ1週間連続もずっとギラーやりっぱなしだったから。うさぎさん遅延って結構積むタイプ、積まないタイプ、キラーやってると。なんだろうな、なんかある程度やってるキラーで上手くなったら、なんか遅延がなくてもなんかネタ構成でやってもなんか勝っちゃう時もあるんだよな。ああ。なんかそのキラー、
で、経験、何よりも結構ある。だいぶあるから、別に遅延がなくても、もうそのキラー時点でうまいからって感じだな。まあ、自分がうまいとは言ってないんだけど。なんか場数踏んでいくと遅延なくてもそれなりにできてくるよって意味だよね。そうそうそう。うん、僕は、あれ、なんていうの、なんか遅延で、自分のプレイスタイルだけど、なんか、ネメシスでできるだけ早くレベル3になりたいから、堕落入れてて、で、アーティストのパークとデッドロックつけてる感じかな。で、ポイント用にバビチリ。だけど、ポイント用じゃなくても、なんか普通に、なのかな。ネメシスと相性いいパークだと思うんだよ。ああ、ワクチンとか探すタイプだったらね。そう、ワクチン。タイプってか、遠くでワクチン打ってくれるとね、探しやすい、ね。そうそうそう。あと、ピックにもすごい相性いいって言ってたよね。頭解除してる人とか。そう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 。結構、なんだろうね。どこに見えてもいいキラっているよね。うん。で、まあ、これは遅延マシマシなネメシスの構成だけど、遅延そんなにない構成だったら、あれだな、堕落の代わりに不協和音を入れて、デッドロックの代わりに、何入れていいかな。まあ、デッドロックと、何だっけ、アーティストのパークもまた別のパークに変えれるんだよな。まあだけど、なんていうかね、ネメシスやっぱりレベル、少なくともレベルにならないと、本当に普通の徒歩キラーだから、ダラクとデッドロックが一番時間の稼いでくれるパークだから、基本その2つ入れてるんだな。確かにダラクとデッドロックは腐りづらいよね。うん。あとは死人のスイッチとかも、今のところはアーティストとかハントレスだとすごいいいよね。うん。で、なんだっけ、なんか破滅、不死破滅と相性いいって、見たんだけど、うちの不死破滅はすぐ壊れるから、無理ってな。もうこう。わかる、なんか。うん。わかる。運ゲーだよね。あれに関しては、本当に。うん、だから、アーティストのパークとデッドロックに関わってるんだよな。うん、みんな、そうだった。デッドロックは、興奮、もう入れて、デッドロックの代わりに興奮入れる。ああ、味で入れて、そのアーティストのやつでガンガンやってって感じだよね。そう。そう。まあ、ネミスで言うのは、もう、なんだっけ、確実に時間の稼げるパークつけると一番いい。その分だけ、レベル2になる時間があるから。レベル2、レベル3。いや、なんか、ネメシスとかって時間かかるよね。強くなってくる。うん、すごい。まあ、それだけ。うおぉ、何ネメシスの話をしてたら楽してきちゃったね。RPD。嬉しい。嬉しいって、ステージ的には嬉しい。うん、ただ、キラー目線だとかなり最悪。あ、チェスト！遅延来い。発電機さん。あ、いいよいいよ。キラー目線だとすごく泣きます。え、またパーティースタート出たんだけど、このジェスト。後でもらいに来よう。ナイス。ナイス。おお、これは面白いコラボですね。ね。まあ、どっちも同じ、2、ナンバリング2から出てるからね。うん。いいコラボじゃない？こっち行きたい。危ない。いいチェイス決まってるのよ、弟。うん。とりあえずここにパーティースターターを置いて。
スタンブレネットは正直強えよ。うん、この周りが強いもん、すごい。失礼しまーす。なんかさ、うん、三角様の反問状態、うん、トレイル踏んだ後のマークってあのなんか有刺鉄線出てくるじゃん、うん、なんかさ、なんていうのかな、あのサイレントヒルっぽいっちゃサイレントヒルっぽいんだけど、なんかそうっぽくも見えない。ああ、あー、わかる、うん、そうコラボしてたっけって感じで。はっ、ちょっと待って、走る。おお。続き歌わないんですか？続き。あ、これ死んだね。死んだら屈伸するね、ウサギさんに向かって。うざ。おお。あ、やばい。あ、踏んじゃった、踏んじゃった、猫踏んじゃった。ほんとさ、この三角様のトレイルさ、気持ち悪いよね、飛び降りた。ぐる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 、うん、わかるわ。あ、この板の下に誰もいないな、悲しいな。すっげえ目の前でトレイル消えたんだけど、こう、なんだっけ、こう、地面に吸い込まれるんじゃなくて、もう本当にバッて消えたんだ。びっくりした。あれ、今バレてない、もしかして。トレイルってさ、結構追跡、あの、チェイスするときも見やすくなるよ、血の跡と同じ感じで。やーべえ、また踏んじまったよ。あれ、もしかしてフェイミーだっけ？いた。ランキング1のフェミ。もしかしてあのフェミ、あの位置ってことは結構高いところにいるのかな、もしかして。ボイルオーバー構成やってるのかな。いや、なんか、なんだっけ、絶対に通らないといけない板がいたからさ、三角さん。うん。から下ろしたって感じなんだね。そう。し、夢の前で、ちょっと。あ、なんか遠くの方で遅延行為やってる人が見えるよ。遅延行為ですか、今の。結構僕は早く立ち直った感じだけど、確かにウサギさんのこっちの方が刺さったかもしれない、デッドハードより。うん、危ねえ、危ねえ。
もしかしてフェミは同じところで倒れたわけじゃないか。どうしますか、あとここ通りますか。やべ、そっちに深かったんだ。ナイス、ナイス。完全にこのフェミをサポートするだけの。いいじゃんいいじゃん、それだけあの知恵にもなってるし。よし、でここ何社とまずいか、こっち行こう。救助成功。そしてフラッシュバングもう一個作ってまたサポートに行くんです。あべ踏んじゃった。いや、フラッシュバングないよ。あ、強いわこれ。あ、強いでしょ。なんで、だって三角さんはさ、目の前通ったのにさ、後ろ通ったの気づいてないから。これ強いわ。で、ちょうどさ、シャドウステップとさ、恵みのトーテム、癒しの輪だっけ。そうあったからさ、もう全然バレなかった。全然バレなかった。こんな目立つ四人リーなのに。いや、面白かった。なんか封筒どっかになかったっけ。失礼します。ルート大丈夫そうだ。ちょっとトイレ行ってきます。はい、行ったら。プレイって言ってくれてる。優しいね、GG。ツイッチの人。あ、使ってくれてたのがこの人。ケーキの効果があったのかな。はい、戻りました。はい、今アキラさんには久しぶりに撮る。GG ありがとうございます、ヤミサクさんも。あ、ちょっと待って。ツイッチの方。うん。あ、ミスった。
自分もちょっと行ってみよう。でもわかるんかな。お楽しみ使ってみる。なんだっけ、海外の人に対戦ありがとうございましたって言うとしたらなんて言うの。日本語でもわかんのかな。マッチセンキュー。じゃあ誰かちょっと海外の人に対戦ありがとうっていう文章ちょっと打ってください。ちょっと僕その間ちょっとパッと。あ、来てくれた。しかも日本語で大丈夫だった。ありがとうございました。そう、あの始まる前にね、あのツイッチやってる方だなっていうの。めちゃ褒められてるよ、弟くん。もう よし。ね、これ、パソコン、あれ入ってないか、うん、音声入ってなかった。よし。ああ。なんか、挨拶に行くとき、あの、なんだっけ、パソコンの音声、切るんだよな。わかる。自分も、あの、エイリアス開いて、タブとシフト押して開いて、そこから Windows って感じ。うん、あ、Windows じゃない、Windows か。開いてって感じ。いやだけど、いいお方でしたね。なんか、なんだろうな、もう、2、3回ぐらいあの、釣るのはあの、なんだっけ。あの、あの、阻止できちゃったから、ね。そうそう、阻止できたから、うん、あ、これ。確かに。確かに。うん。まあ、切れていいと思う。切れられて当然だと思う。いや、で、まして、あの、うん。あ、よいよいよ。はい、どうぞ、どうぞ。だけど、なんていうかな、なんか、やっぱりあれだな、なんかこう、時間が、かいじあのプレイ時間が、あの、多いと、やっぱりあれなら、なんか、まあ、いろんなことに、こう、なるな。なんか、面白くも思い始めるんだよな。なんかこう、普通のキラーだったら、なんかちょっと、イライラしちゃうことも、なんか、なんだろうな、もう経験の、のある人はなんかもう面白いって仕事って言い方悪いんだけど、面白いって、うん、目線で見ちゃうから、うん、なんかうまくいかなかったとしても、あ、ここだけなんかあの全逃げされちゃったけど、ここの場面良かったよねみたいな感じで楽しめるってことだよね。あの全逃げとかっていう勝負っていうよりかは、あの全滅全逃げっていうよりかはね、うん、
確かに自分もさ、なんだっけ、さっき三角さんも後ろを通ってバリッバリ見えてたはずなのに、あの成功しちゃったとか、多分そういうのが多分ゲームの面白さなんだと思う。なんか勝負抜きであったとしてもね、うん、いくら対戦ゲーであったとしても、ずっとケーキ使う俺である。それこそなんだっけ、オトゼザルバのさ、うん、なんだっけ、あのスイーズ使ってて、硬滑使ってあのわざと下向いてあのトランスしてるにやってわざとキャッチとかさ、ああいうの決まるとやっぱり楽しいんだろうなって思う。いやーもうここな、なんだけど、なんかオツダルバも言った通りに、なんかもうこのゲームの何げコミュニティがもう、うん、あの勝つのに慣れちゃったっていう、うん、でそのなんだっけ、勝負感要はちょっとあのコミュニティにちょっと強いなって言ってたんだけど、なんかこういうなんかネタ構成とかやるとやっぱり面白いんだよな、うん、こうああこれこれぞ DVD みたいな、なんかこうガチガチでやるよりもなんかこう気楽にやってて面白いもの見て、なんかこれぞ DVD だねって感じがするんだよな、うん、確かにこんないろんなパークがあってさ、運営もね提案してるのにね、アイディア、うん、それでなんとかって。わかる、言いたいこと。もうこれでちょうど旧正月でラストマッチかな、そんな気がする。誰の封筒かわからんけど、ニョインキ。まあ、弟君が苦手なキラーですか。失礼いたします。あら、あら、この人の話してたら、あ、ちょっと、え、なんだこのアドム、あ、ちょっと待って、いろんなところで人が負傷してて、どれにあのサポート行けばいいかわかんない。僕も今回生きたよ、これ。おお、いいね、一回生きた。なに、リンちゃんのあれも変わったんだ。うん、あのチェイス BGM も変わったし。もうバチバチってんね。あ、ちょっとまあそう、それがこれのカウントのやり方なんだよな、下ろせばいいっていう。あ、ちょっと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 、いや調子乗った自分が。あ、ナイス。ナイス？あの、もがきゲージがリセットされないからな。ね。バグじゃなくて使用でしただと。うん。あってなるよね。だけど、また救助できましたね。ある意味。ね。あの、遅延かけられたって。うん。あ、フック阻止したって。あ、だけど、なんだろうな、このさ、打開策、うん、だっけ、あの、ジョナのやつ、うん、あの、任意スプバみたいでいいかもね。うん。あの、負傷を食らった後って感じで、スプバだと走っちゃダメじゃん、すぐ。そうだ。けど、いいかもしれない、これはこれで。ちょうど真ん中ら辺にだなったから OK だ。
あれだね、もう一人の人、あのメグもさ、突破とか破壊構成やってたの。やばい。もう、あの、笑ってるけど、すげえ罪悪感感じてる。笑ってるけど、すごい罪悪感感じてる。まあ。同情は良くないけど、わかる気持ちは、すごくわかる。けど、まあ、DC は良くないよ。うん。で、なんか、やっぱりこれ、ブレイクアウトよりもスプパの方がいいわ。あ、やばい。あ、やばい。もう、笑いが止まらない、もう。わ、悪い人だ、俺。まあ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 、まあ、落差もあったからね、さっきはね。うん、だけどすっごくわかる、釣れないとかってなると腹立つのは。僕はあれなんだ、なんかあれやられそうになったことはあるんだよな。だけどなんかこう、そのなんだっけ、僕がネメシスでやってた時、なんかそれをやろうとしてたの、ネアがいたんだけど、なんかフラッシュバングのタイミングが少しずれてたんだよな、そのネアの。だけど、むっちゃくちゃ惜しかった。なんか毎回来るたびに、やべえって思いをしてたんだよな。うん。待って、このさ、ん？今ちょうど、3時59分なんだけどさ、うん、4時にこのイベント終了して、このまんまさ、オファリング耐えてても使えるのかな、次のマッチした時って。ちょっとやってみよう。うん、俺ケーキのまんまだけど。ケーキ、あ、ケーキ、最近甘いものあんまり食べてないな。甘いもの食べた、なんかこうケーキか、なんだろうな、プディングとか。あー、てか赤とさ、自分のさ、ユンジンとクレアだったらどっちが派手だと思う？ユンジンとクレア。うん、あ、今見せるね、この、うん、赤いクレアと自分のこっちのやつだったらどっちの方がまだ暗めだと思う？クレアの方が派手じゃないかな。なんかまだ、うん、そう、あ、青の方がまだなんとなくなんかマップによるんだけど隠れられるんじゃん、青だと。赤はあんまりないんだよな。確かにね、言われてみよう、それ。うん。そうね、これとかもそうよね、リサとかもね。あ、もうね、赤と白も、私はこっちですって言ってるもんだから。こっちです。そう、チェイスウィズミーでやっちゃってるよね、これだって。うん、あ、赤はで、赤はやっぱり遠くからも見えるし、青はまだうんってなっちゃうかな、なんかそこに影見えたなみたいな、な感じになるんだけど、そう。だけど赤だともう完全に あそこにいるねってなっちゃう。あ、いますな、お前って感じ。うん。青だとまたなんか、え、何やりとかちょ、うんってなっちゃう。確かにちょっと目をね、疑うというか。うん。あ、この構成して初の DC、ちょっとやばいよ、心が痛い。あ、もうイベント終わったね。終わったの？オファリング炊けなくなってる。あ、本当だ。もしオファリング持ってるキャラいたら書き換えて。ね、あ、確か俺アダムであったような。オファリングがバッツになってるし、背景も戻ってるし。あ、本当だ。こんな暗かったっけ？あ、あ、違う。あ、本当だ。あ、炊けなくなった。あ、もう一人の聞いているね。
なんかさ、ストーリー的になんかどうやらなんかケイトがのなんだっけエンティティに釣られる前に結構なんだっけ抵抗したらしいよ、あのストーリー的にケイトが。ああ。なんかエンティティに取られる前結構エンティティに抵抗してたってあの動画見たんだよ。そうだよね、なんか穴に落っこちかけてて、それから這い上がろうとしてた。うん。あの、なんだっけ、アーカイブの内容だとね。そうそうそう。で、なんて言えばいいかな、なんか、トラッパーも結構、うん、あの、エンティティに抵抗してるみたいなんだよ。ね、なんかあの、腕とかにある傷は全部、エンティティによるものらしいよね。そうそうそう、エンティティから拷問を受けたって、無理やりね、やれやれみたいな感じね。そう思うとさ、結構トラッパー以外はみんな凶悪だよね、トリックスターとかさ。うん、トリックスターもゴスフェも完全にこの、なんていうもうエンティティに取られても楽しんでる。そう、なんか受け入れてるよね、エンティティへの信仰というかそういうの。で、プレイグもエンティティを受け入れているんだけど、なんか、なんていうんだっけ、彼女が死んだことによって、なんか、彼女の民族がみんな助かったと思ってるから、エンティティをし、あの、信じてるみたいな。あ、うん、あの自分がその生贄になってから、そうそうそう、ま、あの病気がね収まったっていう考えでね。そう。そういうことね、うん。だから実際にそんなに甘くないんだよね。違うんだよ。できればこの試合でチェスト2個開けたいんだろう。あ、どうぞ。これで封筒を当てるのもなくなったからね。うん。解放された。だけど俺このマップのチェストのスポンジ点わかんないんだよな。うわぁ、厄介な人だね。だって酒場の後ろに1個枠よ、確定で。酒場の後ろ？うん。ああ、そこか、そこか。うん。あの、地下が基本あるところ。うびっくりするよね。あ、だったらコイン炊けばよかったね、自分コインいっぱいあるからさ。待って待って、なんかはされない構成だね。あー、この人にこれあんのか。おー、いいね、爆竹ってね。ええ、ちょっと思わず止まってしまった。自分攻撃されたはずなのにケイトに食らってるの、なんで潜伏してたんかい、ケイト。自分の近くで。あれ？あ、うまい、そのフェイントうまい。あ、ダメでした、ダメでした、ダメでした。いや、このマップだとダメだね、この構成。ちょっと活かせなかった、うまく。場所が悪かったな。やぶさん、今の俺バレてない。自分もバレてなかった、最初まで。ナイス発電。
ただ一人いなくなっちゃったからまずいよな。これもしかして投資かな。笑おう。ねえ、ダブルのケイトの声が聞こえた。僕の試合あれだから、もう問答模様で地下に行くか、俺。オッケー。気をつけてね。いってらっしゃい。問答模様うーっと突撃。もっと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 好き。ちょっと話変わるけど、もっと好き。やらかしました。今一瞬立ち止まったのちょっともらかったな。ね。なんかすごいクレア本家の人の声とすごい似てる。チュン旋回ナイス。あのね、くしゃみですマウスがすげえ変なことになってたんだけど、あ、やめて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 。ナイスチェス。ただそうなんだよね、このタイミングでセルフケアしてもほぼ生き残れないしな。でおじいちゃん落ちちゃったのがちょっとあれだ、予想外だった。
にあったんだ。そこの近くのは、あの箱開けた？うん、開けたよ。開けた？うん、だからもうアーカイブクリアした。あ、クリアした？オッケーだね。おっち、あれ？おっちって、ケイト放置するかな。だからもうバレてると思う。入るの結構遅かった。ちょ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 。なんか面白いことが起きたね。あ、だけどこれ届くな、うん、マイケルだから。いやー、おじいちゃんにいてほしかったね、ちょっと。うーん、まあ、回エラー落ちってことにしとこう。多分エラー落ちだろうし、ね、笑おう。GG。 やっとこのアーカイブ終わったわ。めっちゃ簡単なアーカイブなのに、なんだろうな、4試合ぐらいかかった。気づいたんだけど俺まだブロンズだなってサバイバーで。どんだけサバイバーやってないのって感じ。ちょっとアーカイブ変えるね。はい、いってらっしゃい。このホワイトグリフってどういう感じなの？まずホワイトグリフはマップのどこかに湧くんだけど、うん、それにまず最初に更新して、更新した後になんかある特定のアイテムが手に入るのよ、うん、でそのアイテムを持って地下まで行くんだよね。地下まで？で、そう、地下まで行ってまた地下で更新をするんだよね。そうするとなんかそのアイテムが変わるんだよね。で、そのアイテムは持ったまんまでもいいし、どっかに置いといても OK って感じなんで、その、あ、地下まで持ってて、地下でそのアイテムを作り直すっていうのをやればもう終わりなんだよね。で、もしゲートが開いたら、そのアイテムを持ったまま状態で、ね、うん、脱出すると、確か追加で BP が25000点だったからもらえるんだよね。だからまず最初に、その、グリフと地上にあるグリフと交換更新して、うん、飛び降りたりとか負傷したりとか窓越え勢いよくやったりとかしないで地下に行くって感じなんで、ただ走るのは OK。 あ、そう、よし、このグリフは後回しだ。後回し、めんどくさいからね。とりあえずもうすぐ終わるやつにしよう。もうグレートを3回やったらもう終わる。次、自分ちょっとこれで最後にしてみる。僕もこれで最後にする。さすがにね。
自分も出かけるから明日ね。明日午前中授業。臭くていいな。バラバラ。この帽子にこの上着合わないよな。すごいパーティーだな。あ、いたいたいた。相変わらずマッチング時間だな。まあそうだよね。まあこんなもんだよね、いつも。ラスト頑張っていきましょう。いきましょう。あ、ちょっと待って。ユンジンコルデパは合ってるね。ただクリアでいきます。やろう。バイオ2コンビだね。バイオ RE2 か。これはどちらかと。なんかサイレントヒルもそうだけど、なんか着々ともう少しキャラクター増えてきて嬉しい。バイオもさ、あれバイオまだ追加されてないか。ジルとジル、クレア、クリス、レオン以外。だけどバイオでいたら、あとだ誰来るの、なんかバイオで、もし最近のである、あのそれこそ RE2 とか3とかで出てきたキャラクターで脇役だったら、あのカルロスとか、ああとかあれもいいね。カルロス来てほしいな、個人的には。バイオ RE2 だと他誰かいる。 RE2 だといないよな。あ、ダワング、ダワング、あ、エイダ、あエイダもいいね。ちょっと待って、あ、3人になっちゃったけど大丈夫かな。どういうこと？自分の中で
自分を含めて3人になったら2人にしようって思ったの、自分アイテム外して。ああ、ただこの状態だとあのアイテム3人になっちゃったから、あ、やべえと、外すの忘れてた。やべえ、腹減りすぎて明日の昼ご飯何にしようかなって考えた。お昼なんだね、考えてるとか。明日の昼の時間にまためちゃくちゃ時間空くから、授業の間で、ね、うん、もう起きろ、わかった。わかった？うん。この最初の音だけでわかった。あ、やべ、俺爆竹持ってくるの忘れた。蹴ったのがバカだったな。やらかしたんじゃい。うお、ギリギリ、ありがとうレオン。行きましょう、逃げましょう、逃げましょう。やばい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 、よし、だ、いや、なんか今回すごい悪いな自分調子。マジな。最初自分板倒しときゃよかったよな、やらかした。2000点って初めてかもしれない。
え、待って、すごいな。なに、すごい格付きだな、この人。やばい、マウスがすごい変な動きしてる。訪れるとさ、びっくりする。あったよね。刺さったりは刺さったけどちょっとねって感じだよね。だけどもう最初自分が地下つられちゃって2回も同じところにつられたのが壊滅だったから、あんまやらかした自分。モーションに入ったんだけどね。最後ちょっと下っちゃったで、ね、偽。いやもう完全に諦めてたもん。とりあえずアダム救助しに行ってみようってなってた。これアダムのなんだっけ、もがきゲージがリセットされてないからワンちゃん、あーありえるかもね、うん、ちょっと見てこよう。めっちゃ俺の横に湧いてきた。いや、そもそも場所分かってないな。あの、なんだっけ、カニバルがアドモの位置を。ではちょっと先失礼します。お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。Ah, aqui então. Só vou usar os pontos e vou terminar a live.
4, 6 mil pontos de kilo. Não? That's terrifying.
Ok. Daí conseguimos upar bastante, Honors. Ok, então. Bom, essa live vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram. E até a próxima. Falou! Sore dewa, kono haishin o kokone shitai to omoimasu. Mini kete kurete. Arigato. Sanja, mata na. This live is Nate Seer. Thank you for responding. And see you guys next time.